戸田先生は水を飲め飲め、ご本尊様のお話をしてくださるのね。それで池田先生は若い先生が扇子をここにやりながらね、俗はこの頃よよく学会の行く手を阻むは何やつなるぞ。威風堂々と信仰立てて進む我らの革新ここに。確信いっぱいだったの。この信心は幸せになります。いつも同じこと。不幸な人を悲観している人を激励すること。それ以外になると思うよ。南無法蓮華経を唱えれば元気になるよ。病気が治るよ。貧乏でもよくなるよって、そう言って歩いた。あ、じゃあ、なんでそんな言えるって言うから、貧乏で小学校も赤ん坊ぶっていた私が、こうやって人並みにね、お付き合いさせてもらうんだから最高です。それだけしか言えないの。ブラボー、我が人生。幸せ。ありがとう。